Isuramuocho. イルトとミシュは、超実でようのな40人の奴隷を公園に昇進させることで、問題を解決しようとしました。彼らの多くは、帝国の様々な州を統治し、歳入を徴収し、反乱の鎮圧するために幾多ダールに任命されました。彼らは徴収した歳入の一部を、供与と行政経費に充てました。彼らはまた、定期的にある省から別の省へと転属されました。しかし、幾多や階級は世襲ではなく、息子が父親の階級を継承することはできませんでした。1. スルタンは奴隷に高い地位を与えることで、どのような利点と欠点を得ましたか？ 2. ラージポートの王たちは、どのようにスルタン国に反対しましたか？ Raja Sultan. イルトトミシュの死後、彼の娘ラジアがデリーの王位につき、デリーを統治した最初で唯一の女性となりました。彼女は男性のように服を着て、馬に乗りました。